体に優しくてコスパもよくお店の味。バターを使わず小麦粉の代わりにベーコンを使ってイギリス発祥のキャロットケーキを簡単ヘルシーに人参マフィンにアレンジしたよ。デコレーション次第でイベントやプレゼントにも喜んでもらえるはず。人参たっぷりなので免疫力アップに老化防止にもぴったり。材料も順番に入れて混ぜるだけなので簡単にできちゃいます。17センチほどのパウンド型で作るのであればこのレシピの半分の材料で作れますよ。フロスティングは市販のギリシャヨーグルトに小さじ1の空体とお好みでレモン汁も加えて混ぜるだけ。半日以上冷蔵庫で休ませたらしっとり食べ応え